この分厚い型めっちゃあるから電気いったら良さそうですね。画面スポットは厳しい。この分厚さをね、多分もう3つ見ますおお、なんかおる、ほんまや。この入ってるこの高さ、ここの R はいはい。これずーっと延長してきたら、スポットがおるね。そうね。ああ、すごっ。今気がついた。スポット1個でしょ。はい。こっちに行け止まっていい。あー、ほんまや。ほんまだでしょ。おお、綺麗に取れた。ああ。やっぱり濃くなる。結構入ってる。うわ、入ってるやん。ほら、この中に1個スポット売ってるんですよ。あ構成の順番で。あ、なるほど。左右リアフェに行く前に1個。1個売ってんすか。ああ、花。多いのあるから。なるほど。
スポットってほんま1個でも強いですね。強いですよ。 1個でも残ってたら。おお、わかりやすい。どうするかだけや。よいしょ。2つが2そうやな。また小さい絞ってんのこれ。挟まってんですね、これがね。今これを取りたいんですね、この場面。挟まってる。4枚なんです。1、2、3、4枚。この外側から2番目を抜きたいんですよ。綺麗に。なるほど。一旦角度を変えるってことですね。なるほど。5ミリでいけるな。ああ、5ミリ。ちっちゃいですね、確かに。
見えへん。うわむずっ。この場合2枚抜かなダメなんですか？そこ4枚おるですもんね。2枚抜かなかったら外れないですもんね。なるほど。端っこまでスポッと来てるわ。あかんわ。大きいスポット。小さい上で大きい。ああ。惜しい。ちょっとだけ引っかかってますね、そこが。足っすね、足が。ちょっとでもついてると取れないですよね、これ。まあ、スポットの力ってすごいな。1秒なんですよ。一番大事。おお、すげえ。こんだけ入ってるんですよ。ああ、すごいわ。こういう時のやめっちゃ便利ですね、それ。もう曲げたのもすぐ戻せるからすごいですね。つ。あ、ちょっと休憩。はい。あ、頑丈に作られてますね。めっちゃ頑丈ですね。ね鉄板もみんな分厚いわ。すごいわ。だいたい1枚取ったら中見えるんですけどね。こんなん入ってるね。分厚いし。分厚いしね。すごいわ。やばいですね。癖が入ってますよ、これ。ねレインホース。あまあ、逆に言うと安心ですよね。守られてるって感じで。それがこんだけ潰れてるのか。相当の事故やったってことですね、今回。いやー、ちょっと神が休憩中に途中経過を。まあ、こっちは何にもしてないんで、まあ、切って感じですね、改めて。まあ、損傷具合、こんな感じ。こんだけ硬いのがこんだけぐちゃぐちゃになってるんだな。あ、もうほぼほぼってこっ感じ。ちは終わりです。また直した。これ、パネルボンドがね、
あ、ボンド入ってるんですか？ボコボコになってるじゃん。なってますね。感じるもん。うわ、すごっ。これが出たらきれいに切れてるんですよ。ああ、前言ってたやつですね。これが一番綺麗に切れてる時の切りくずです。ほんまっすね。やばいな、これ。ありがとね。バイバイ。チャンネル登録もよろしくね。